はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクでコロマックスさんですね。はい、アレ&ギンちゃん一つです。で、今日ね、発送します。しはい、じゃあまずはボックスボタンですね。やっぱこれね、サインありますね。通販の方が出たって画像をくれました。よいしょ。サイン版だといいんですけど、デグルームさん。うん。この辺にね、なんか、うん、枠があるようです。はい。ね。デグルームさんも、うち、ワールドスターズやった時契約してくれて。よいしょ。で、その後、ね。スーパースターになりましたからね。はい。で、アルバレスさんですね。ベースとルーキー分けておきます。ナショナルパーク系ですか。で、アメフトも、レギュラーいますもんね。そう。まあ、パッカーズはいないか。ね。まあ、届きましたら、ごめんなさい。ね。レギュラーご確認ください。ソトさん。インアクション出た。はい、モレノさん。なんかこれ昨日何回か出たんですけど、今日初めてですね。はい、まあヘリテージの SP みたいにしたいのかなっていう気はするんですけど、なんかそれだったらこうレギュラーカードのこうあなってますね。あ、デニーロ、グリーンはレリックですよね。でも、ヘンテコレリックもいるのかな、これに。はい、まずはゲイリー・カーターさんかな。よいしょ。うん、はい。まずはフレーム一つ。アブちゃん。ベーブス。ね、アメフトいるんですよ。アリゾナですね。球場シリーズ。はい。エドマン。ミニがないパターン。ね。たまーにありますね。エドモンドさんの黒。はい、ストライダーさん。はい、バッキーテントさんもいるんだ。結構懐かしいところがこう入ってますね。あ、ウェンバンヤマさん。はい、今度シンシナティレッズのね、球場シリーズ。レリックでした。はい、カークですね、ブルージェイズ。クロパラですね。ルーキー3枚。あ、ヤングね。うん。はい、ジョイバート。あ、ジョイバートマイアミ行ったの。ほう。せっかく育てたのに、ね、
ップホルスで、ここですね。箱1、約箱1。お、ベーブ・ルース。1からだから300までがベースカード。うん。で、301からハイナンバーだと思うんですけど。まあ普通に考えて、まあ箱1か2出るんですけど、まあ普通に考えて200箱1ぐらいのかな。うん。はい。ベーブ・ルース。ね。イチローさん。料理シリーズですね。ベネズエラの料理。トランペット言いました。あ、レリックでした。はい。レポーターのことかな？そうですね。はい。アンドレ・ノットさんというのかな。はい。ちょっとまだわかりませんが、アディショナルである場合もありますけど、レリックさんでしたね。よいしょ。はい。マンチーニ。シカゴなんだ。今年はちょっと忙しすぎちゃってあんまりこう試合すら見てない。ジャッジルーキーですね。タートにパック、ボビーとで、ラストセガさん、はい、はい、ペルーですね、名称シリーズ。あー、遺跡のとこだ、ペルーのね。はい、ここ有名なとこで、店長も行ってみたいなと思うんですけど、ちょっとあれでしょ、今落ち着いたのかな、もう軍事衝突じゃないか、政府側とあれの衝突がちょっとありませんでしたっけ。よいしょ。観光名所ですからね。はい、ベーブ・ルースのね、これパラレルが、よいしょ、救いでしたね。あと、まあ、ウェンビーレギュラー、これもまあ2、3箱1ぐらいな感じですね。まあ必ず箱1でセットができるわけではないので。フレームがゲリー・カーターさんのレジェンドのレリックでしたね、うん、はい、こんな感じです。はい。じゃあ、こちらで梱包して今日発送します。お受け取りよろしくお願いします。ありがとうございました。